メディカルテクノロジー&シミュレーションセンターは、順天堂大学に関わるすべての医療スタッフや学生にスキルアップトレーニングの場を提供すること、そして教育用のシミュレーションソフトやプログラムを開発することを目的に、2015年10月に開設されました。その後、各種シミュレーターを順次導入し、現在では腹腔鏡手術、血管内治療、内視鏡、気管支鏡検査の各 VR シミュレーターが3種5機種、腹腔トレーニング機器が17台、乳児、小児用の高機能救命シミュレーター各1台が配備されており、より実臨床に近い高度なトレーニングが可能になりました。また、活動の一環として、国内外のトレーニングセンターとの交流や、小中高校生を対象とした医療体験セミナーなど、対外的な活動も積極的に行っています。5周年を迎え、今後は国際交流を軸とし、センターのさらなる機能向上を図り、院内すべての医療スタッフの皆さんに積極的に利用していただけるよう運営してまいりたいと思います。ご協力のほどどうぞよろしくお願い申し上げます。